さようでございますけども、腰入れでございますね。おめでとうございます。ありがとうございます。指導の班しか取りませんよ。え、買ってくださいよ。どうです？大丈夫。また指導の班で。ちょっと仲間入れてやってくださいし、私はこれから京へ上り剣魚になるとおやして、飯も食わずに食べた税がここに150両ございます。150両、これを全部かけさせてもらいますから、一つ勝負させちゃってくださいその代わり壺は私に振らさせてやってくださいし、それを恐れ入ります。皆さんご覧の通りの目なしですから、私の目の代わりを一つお頼みします。いいと思う、いいと思う。その代わり思想の範囲外が取れませんよ。思想の判断、いや、これは足の勝ちでございますね。この野郎、うっ、おい、お役所衆が汗水流して稼いだ銭を、こんなことして稼いだら承知しねえぞ。けえ、
みなさん、ら二度とこんなことしちゃいけませんよ。あ、負けた分だけ持ち帰りなさいよ。ありがとうございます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 。一部、二種、三、うん、世の中ってのはまだ何もかも悪くなっちゃいねえな。あの、お役人様で。あ、いや、気にしないでください。でも、お役人様の定宿は。いや、私はもうそういう堅苦しいところは性に合わないんで、こういう宿屋の方がゆっくり眠れるんですよ。はあ、さようでございますか。そんなら結構でございますが、こんな宿で気の利かないとこもありますが、どうかご勘弁願います。いやいやいや。じゃあ、一歩お付けいたしましょう。いえ、お酒はいりません。金を出せ。早くしろ。なんだ。動くな。小山、お前本当に見えねえんだろうな。何事に。盗人でございます。盗人。あ、私のは大丈夫です。あの、泉屋門でございますが、見せ物が切り殺されまして、お役人様に来ていただきたいと。ちょっと待ってください。ダメです、ダメです。お願いします。私はね、勘定方の年貢の係でしてね、そんなのはやってないんです。普通の役人を呼んでくださいよ。いや、松尾親分は柏の方へ行って留守なんでございます。留守。お願いします。留守ってそんな。おいで。俺差し込んできたのが急に穴だ。何か当たったためな。主、川屋どちらだ。盗人は捕まえてあります。ただ立ち会っていただけばよろしいそうでございますので。捕まえて。はい、捕まえてあるのか。はい。そんな名前かればなんだろう。お願いいたします。いや、遅くなった。おお、うん、これはこれはご苦労さんでございます。ああ、そなたは誰だ。いや、このあんまさんのおかげで命が助かりました。おお、そうか。それはまたお手柄であったな。ございません。もう何にも私、うん、それでどこ行くん。私は木米宿におります。木米。はい。いや、私もそこに泊まってるんだ。奇遇だな。ありがとうございますか。そうか。いや、それはご苦労さん。どうも。あ、ごめんください。後ほどお邪魔するかもしれないからね。うん。で、盗人はどこに。はい、もうこちらでございます。こちらってこの部屋か。あ、ここでございます。そこにいるのか。はい。
お休みですかな。ええ、まだ起きておりますけど。お休みじゃなければちょっとお邪魔をしたいんだが。あ、大塚どう。どうぞ。いや、ちょっと失礼する。こちらから今伺いますから。いやいや、今夜は非常に世話になったな。とんでもない、先ほどの失礼。これはほんの私の気持ちだが、一杯飲んでくださらんかね。ほうでございますか、ご主人。ありがとうございます。どうも、お取り入れます。しかし、なんだな。昔は名のある道場で相当修行をしたんだろうね。とんでもございません。私なんぞ、どうもさっきあんまり怖いもんでございますからね。目から目っぽ暴挙がかけましたしたら、と語ったらしいございますね。しかしね、私なんか未だに刀を抜いたこともないし、抜いたとしてもどこにも当たらんだろうね。もう何よりでございます。どうもありがとうございます。いや、私はね、いけない口でね。一滴もでございます。一滴も。そうでございますか。どうもお世話です。しかしなんだな、勇気のある人というのは羨ましいもんだ。私も強くなりたいもんだ。私も一杯飲ましてもらおうかな。そうでございますか。じゃあどうぞ。尺を押さえてください。そうか、すまんな。では。いただいた俺と言っちゃなんでございますけど、一つ肩をつかまる。いやそれには及ばない。いや一つどうぞ。そうか、すまんな。本当に今日は大変でございましたね。いや、ここら失礼。聞くもんだね。だいぶこら怒りらしておいたんですね。いや、役所勤めをしておると年中怒鳴られっぱなしでビクビクしてるからね。こうやって出張ってる時が一番気楽なんだ。気持ちいい。あなたは明日はどちらに行かれますかな。とっての方へ行こうかと思いまして、ちょっと我孫子を抜けて。我孫子か。いや、私もね、もう一度酒を飲まなきゃならない時が来るんですよ。いや、おゆきさんという人とね、この役目が終わったら祝言をあげることになってるんで。どうもおめでとうございます。お恥ずかしい、この年で。と言っても年は分からんだろうな。もう二十歳過ぎだってことは分かりますね。いや、見えるな。いやこのお体を触っておりますとね。大体いやそれで、その我孫子に行った時に、我孫子に松の屋という飲み屋をやっているのですよ、そのおゆきさんという人がね。それで本当は直接明日行きたかったんだが、今夜のことでちょっと2、3日遅れるからと、できましたら伝えてもらいたいんですが、いや、元気でやってるからと、まあ、それだけでもいいんですが。私がでございますか。はい、よろしくお願いします。それとお伝えいたします。そうですか。いや、子供がね、一人いるんですよ。子供は、そんなよろしくないわね。私の子供じゃないですがね。いろいろとあなたにはお世話になりました。とんでもございません。もこちらこそどうもありがとうございました。お別れのようですな。それでは、私はひとまず先へごめんこもります。気をつけて。我孫子の宿の松の屋のおゆきさんでございましたね。覚えていてくださいましたか。耳の方はお達者でございます。
ことに気をつけてくださいよ。はい、どうぞお気をつけて。弥吉、お代官様の追いつけだ。お足し取りにした方が得だぜ。これ以上のお取り立てしはっては、私どもは首をくくるだけでございます。首をくる、娘がいるじゃねえか。娘がよ。それは、それだけはどうか。お父っつぁん、およし。お父っつぁん、私のことは、私のことは心配しないで。およし。さあ、弥吉、これをやる。親孝行はいつ見ても気持ちがよいの。年貢の一件はこれで帳消しにしてやろう。なあ、おとなしくさえしていりゃ、きれいな着物を着て、うめえものを食って、毎日変わった男に可愛がられてよ。え、こんないい思いがねえじゃねえか。そうだろう、こういうのを極楽ってんだよ。親分のおっしゃる通りで。お代官、私が出向いた先は、新しく切り開いた田んぼは一つも見当たりませんでした。なぜ切り開かれてないのか、誰かどっかで不正を働いているのじゃないかと思いまして、徹底的に調べましたでございます。それで分かったのか。はあ。ところがでございます、私に金を差し出し、調べに手心を加えようとする者がいるじゃございませんか。金を受け取ったのか。私も祝言を間近に控えておりますし、金の緩みでございます。受け取ったんだな。この手がこういうふうに伸びて、その不正とやらを徹底的に調べたのかい。はっ。ここに調べたのが全部書いてございます。お代官様。山田。はっ。えい、ご苦労であった。下がってよいぞ。あ、山田さん、お代官がお呼びです。あ、あの、その方、三郎太とか申す盗賊を捕らえたそうじゃの。あ、いい、それは私じゃございませんで、旅の安間さんでございます。あの、まだ釣らないか。ちょっと私先を急いでるもんでございますから、なんとか一匹だけでも釣っていただけないっていうと。すいませんけど、なんとかなれないかね。あの、場所をお変えなすった方がよろしいんじゃございませんか。ちょっと先を一緒にしたもんでございますから、なんとか一匹で釣っていただけねえっていうと、この立ちにくいんですけど、一つね、もし引いておりますよ。うるさいお人だね。私は自分で魚釣ってるんですよ。出てくださいよ。逃げられちまった。
口合わせだ。山田吉次郎は本日をもってその方を久慈方手代頭に任命する。は手代頭じゃ座頭一召し取りの先方を務め。いやちょっとその座頭一とか先方を務めって、私は座頭一を知りませんし、第一腕がまるっきりダメでございますので。その方が尾子塾で落ち合うあんまこそが座頭一じゃ。え、あのあんまさんが座頭一、うん、さあ受け取れ。お、いえこんなものはいただきません。何も罪にはならぬ。三郎太を捕まえた報奨金じゃ。何も案ずることはない。阿鼻子塾で座頭一を足止めしておいてくれればそれでよいのじゃ。分かったな。あいつの始末はどういたしやす。奴にかかれば必ず何人かは死ぬんだ。その中に入れておけば始末はつく。だから奴を手代頭にして先方を命じたんだよ。さすがここが違いやすね。しかしあいつが逃げ出すようなことはねえでしょうね。一個の中に見張りがつけてあるわ。どうされました。さあさあ荷物を。あ、いや参りましょうか。荷物は自分で持ちます。大丈夫ですか。目からめっぽう暴挙が来ましたらと語ったらしいございますね。耳の方はもう達者でございます。ごめんくださいまし。はい、こちらにおかみさんはおいででございますか。何か。おかみさんでございますか。私旅先で山田の旦那と知り合った一ってもんでございますけど、旦那がちょっと二三日お帰りが遅れるってことづけを頼まれまして。はい、山田の旦那って大会長の。ええ、あ、そうですか。またおめでとうございます。ご祝言をなさるそうで、どうも。本当にもうね、旦那にしっかり。お前さんと間違えてるよ。私じゃないんですよ。じゃあのおかみさん、おゆきさん。いや、私です。あ、これどうも。すみません、大丈夫ですか。どうも、初におゆきさん。これもう本当にあんな言い方ってなそうざらにいるもんじゃございませんね、本当に。本当なんです。私、本当はお役人って大嫌いなんですけども、でもあの人ってなんか調べるっていうよりも調べられてるみたいな感じでしょ。本当だ。Thank you.
しい。ありがとう。また来るからな。いい匂いだね。あ、おいしいよ。おかみ、俺だ、山田。旦那、どうしたんです、その格好は。おゆき、山田の旦那だよ。さあさあ、そんなとこ突っ立ってないで中入るよ。どうぞ。いや、今脱ごうとしてたんですよ、この椎茸のお化けみたいなの。お帰りなさい。ただいま。一さんからことづて聞きました。一さん、いるのかい。ええ、ターボーがすっかり懐いちゃって。ターボーが。ええ、中お入りになって、支度できてますから。手代頭に。はっ、出世なさったんですか。吉さん、おめでとう。さ、中お入りになって、どうぞ。食べる？ああ。赤切れまだ治らないんですか？お土産な。うん。あ、いちさん。あ、ほら旦那、どう。いや、これはどうも。どうも、どうもお世話で。
ああ、こんなにまあ早くお帰りになるだろう。いやそれが都合ありまして、早くなり、まあ役所勤めをしてるといろいろ都合が変わるもんですからね。いやそれはもう早く帰ってきてもらわないことや、もう年がら年中、おゆきさんと旦那の話ばっかり。どうも、本当に。おゆきさん、一さんにお先をお願いします。はい。だってそんなに旦那の、まあまあ、そういうやつ。あの、おかみさん。はい。一本だけ。はい。いただきます。いや、もうあの説はもういろいろと。いいおかみさん、いません。おじちゃん、見て。え、誰？これはお旦那、ずいぶんご出世なさいましたね。いえ、それはす、いや、本当にあの説はお世話になりました。いや、とんでもない、それはもう、私の方こそもうすっかりお世話になって、もう旦那のおかげでこうやっておゆきさんや田尾と会えて、もうまるでなんかこの土地へずっと住んでたような気がいたします。いっさん、あなたは座頭の一と言われてるんですか。夜道なんかは大丈夫ですかね。昼も夜もありゃしません。それじゃ、すぐここを立っていただけませんか。そうしてください。そんなことしちゃいけない。もう後でおゆきさんや田坊に迷惑がかかるようなことになっちまったしな。しかし、まあどういう訳があるかは知りませんけど。いや、でも、一さんさえ、まあ、ここを出ていただければ、あとはなんとか嘘をつきます。そのお役人があなたそんな。いや、私は今日まで嘘をついてきましたからね。今さらもう一つ嘘をついたってどうってことはないでしょう。お願いします。いや、もうそんなにしてたら家で住む。目が覚めました。お待たせしました。さあ、一つどうぞ。あ、どうも。いや、遠慮なく。なります。一さん、私もいただきます。え、だ飲みます。今夜は飲みます。中途半端な嘘ばかりついてきました。他の役人は出世するために恐ろしい嘘を平気でつきます。それを民百姓は信じるんです。私は間違ってる。本当のことを私が言うと嘘になるんです。嘘をつき始めると、その嘘を隠すためにまた一つ嘘を言う。そしてまた嘘を言う。どんどん雪だるまになって10年20年。このターボーが大きくなった頃には嘘ばっかりの世の中になりますね。おじさん。一さん、おゆきさんについてください。え、おゆきさん、そのまま。
少し残してください。いやー、うまくいかないな。旦那、まずそれからそれからいっぱい来てるんだけど、大丈夫だよね。お願いしますよ。大丈夫です。どうも吉さん。よし、お吉さん。はい。私はこれから本当の嘘をつきますからね。こんなもの着てるから嘘ばかりつくんですよ。裸一貫になったら本当の嘘をつけます。大頭、
山田吉次郎。はい。バカだな。松を踏み込め。え。人の値打ちを決められたんじゃたまらねえや。おい、消すぜ。は女郎の花と書くという。日陰にこっそり咲いた黄色い花に自分の命を託した哀れな女郎。
そんな姉を救おうと妹は自ら危機に身を落とす。野獣の牙が襲う時、一の仕込みがきらめいた。次回新座当一下世のお見返しにご期待ください。